通に昔動画内でも喋ったことあるんですけど、さんまさんの番組で毎年旅行企画みたいなのやってる、はい、で沖縄行ってで釣りしようっつってみんなで、はい、こう釣りをして、うん、カメラも釣りのやつ終わったから、まあ、時間あるからちょっと泳ぎたいなと、はい、普通に泳ぎたいってさんまさんが言い出して、今度はまあまあシュノーケリングしましょうかってなって、はい、俺ちょっと体調悪かったから、はい、僕はやめときますと、はい、で他のメンバーみんなバーッと泳ぎに行って、はい、向こうの方にバーッと、はい、サンゴ礁あるから、はい、で俺船の上でもう漁船やから、はい、船の上でこうってさ、寛平さんが、はい、足ひれをつけるつけへん、はい、でちょっともたもたしてって、はい、で遅れて全然みんな行ってしまったのに、どうやってつけんねんみたいな、もたもたしてその、はい、この船の一番後ろのところで、はい、もたもたしてて、ほんでもたもたしてはるなと思って、もうみんな行ってしまいましたよって分かってんねんとか言いながらやってて、はい、で村上昌司さんが、はい、ちょっとお腹痛いわ、はい、ちょっと俺ダイするわ、はい、って言ってトイレに入っていかれて、はい、でそこでふと思ったらね、はい、船やって完璧してこのケツのとこでこうもたもたして、はい、うん、ほんでみんなこっちの泳ぎに行って、はい、こう行かなかったね、船、うん、を横切って、うん、でトイレ真ん中ぐらい、はい、俺漁船、親父が大阪の魚市勤めてて、はい、漁船のシステム知ってて、漁船のトイレって、はい、海に垂れ流すのよ、はい、流すと、はい、あれ？はい、ほんでこうもたもたしてる、トイレ入ってる、みんなこっち、俺ここで見てる、で潮の流れとワカメがさ、はい、こっちに流れていってんのよ、はい、船のこっち側に流れていって、でも、まあ、そんな奇跡起こらへんかなと思いながらずっと見てたわけ、はい、黙って、ほんでこう、いや着いたって泳ぎ始めたわけ、はい、ほんでバーッともうこう平泳ぎでこうやって、うわっしょっぱいな、海しょっぱい、海あそこ、あしょっぱいです、塩水ですからね、しょっぱいしょっぱいって言うてる時にザートイレ流す音がした、垂れ流しやん、はい、で潮の流れはこっちにこう行ってこっちに潮の流れ行ってんの、はい、いやそんな奇跡起こるわけないと思いながらザーって言って船の底バッて見たら、きれいに庄司さんが出し合ったものが流れていくわけほんでこっちでうわしょっぱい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 完全に顔つけてお湯があるタイプよ、こういう湯でこうしながらうわしょっぱいわって言いながらしょっぱいしょっぱいってこのこううんこと寛平師匠がこう、ね、うせやろそんな奇跡起こんなってこうガーって重なった瞬間しょっぱいしょっぱいって苦っ！苦っ！なんや苦っ！って言ってトイレットペーパーがここにバッと絡まってこう絡まって手についた、うわぁさんまちゃんクラゲに刺されたクラゲ俺だけずっといやトイレットペーパーですよって言ったら入ってたっていうお話です